負け犬にも四つ先にしまえ。生きておろうが死んでおろうが拙者は上川村にたどり着かねばならぬ。橋は落とされた。ならば斧が力で道を倒れろ。倒れろ。志と指導は山をも動かす。川の見張りなど取るに足りん。わしらも襲撃に加わるべきじゃ。ま、己を買いかぶりすぎじゃ。切り切ったんでしょ。気付けろ気付けろ。己の仲間どもは黄泉へ行った。己も死を望むのか。お前はわしの稲妻のごとき刃をかわせぬであろう。ならば見せてみよう。己を買いかぶりすぎじゃ。せいや。そろそろしまいだ。もうすぐ来るぞ。早くしろ。精一杯やってる。うるさいクルーズが。橋は落とされておる。されど古い金堀のマブを通って次まで参ろうぞ。
戦だと聞いておったのに。雨の中。逃げるがいい。やむな。もう案ずることはない。片付けない。若いお方、もし拙者の同志を見てはおらぬか。いいえ、されど捕らえた者どもを上川村へ連れて行くとこの鬼どもが話しておるのを耳にしました。ならば拙者はそこへ向かおう。どうかご無事で。ひどい雨で立ってたか。屋根に倒れちまうぜ。酒に飲まれることへの罰。死ね。死ね。ここで止まれ。この先は誰も通さん。拙者を通せ。ならず者。通さん。喉をかっきれ。
女をすぐさま離せ。じゃあこの男を知られたきつくやる。容赦ない。逃げろ。何もかも取られた。何もかも。神様の怒りのよう。逃げろ。逃げろ。二度と死ぬ。助けろ。奴らは海じゃ。妖怪をどこへ連れてったんだ。あっちだ。よくも兄貴をやりやがったな、クソ野郎。あいつらまだいるのか。喉をかっきれ。すでに切った。他の奴らが来る前にここから去るのじゃ。かたじけねえ、かたじけねえ。
己を買いかぶりすぎじゃ。貫く真の像がもう一つあったか。役立たずのクズ野郎が。そこまでだ。
やめてくだされ。みんな殺しちまわねえんだ。さだため様はまずもてあそぶのがお好きなのはおめえもよ。みんな殺しちまわねえんだ。さだため様はまずもてあそぶのがお好きなのはおめえもよく知ってる。死ね。臆病者が。ボラタの味わってやる。すごい場じゃ。
森光殿や他の者が生きておるならあそこにおるはずじゃ。やっと現れおったが、皆待っておったぞ。俺が大将か、もしくはただの手下に過ぎぬか。我が君の名のもとに命を殺めることは誉れ高きこと。お前の次は一家、親しき者ども皆殺しで。なぜあがく、お前はもう何人も救うことはできぬ。己をここで討ち取れば案ずることはない。その程度か。必ず逃げられないじゃないか。気づけろ。腹には情け無用。わしにとどめを刺すことよりも案ずべき大事があろう。何が言いたいのじゃ。お前がこうしておるうちに我が君はすでにお前の村に入っておる。お前が慕う者ども今や守ることもできわい。